し、今から登りますよ。今から登りますんでお願いします。準備します。一路越しまでは配信外で行きますんで。だから5時ぐらいに次クリンプスつけてもいいけど、ちょっとね暗くてね、回路全部使っちゃって、寒くて寒い。
日の出日の出だっつって日の出。一の腰から日の出、一の腰からご来光だよ。ここから一の星まで2時間。今多分5度もないと思うよ。4度ぐらいじゃないの。今最低だから、最低気温だと思うよ。